皆さんこんにちは。今回はスーパーバンドザラストロックスターズのギタリストの宮城さんと吉木さんの関係について詳しく見ていきましょう。それではまずはじめにザラストロックスターズのギタリスト宮城さんの最新情報について詳しく見ていきましょう。宮城さんは2024年11月12日に自身の X を更新し、ロックバンドザラストロックスターズからの脱退を明かしました。宮城さんの脱退は昨年リリースされた楽曲サイコラブのフルバージョンとなる新 MV の公開と同時に発表されました。ザラストロックスターズは2022年に YOSHIKI さん、ハイドさん、杉蔵さん、宮城さんの4人で結成されたロックバンド。デビューシングルザラストロックスターズパリミックスのリリース後、 NHK 紅白歌合戦に出演、さらに日米でのデビューツアーを成功させています。そんな宮城さんの脱退理由は YOSHIKI さんにあったようです。宮城さんが属するザラストロックスターズは日本とアメリカでデビューツアーを行うなど海外でも活動してきましたが、 YOSHIKI さんの度重なる頸椎人工椎間板置換手術による2ヶ月間スケジュールの大部分をキャンセルになりました。 YOSHIKI さんは自身の手術に関して今回で3度目の首の手術になります。昨年から痛みを感じるようになり、この数ヶ月で痛みが急激に増しました。現在左手は感覚がなく、特に左指が焼けるように痛みます。幸いなことに運動ニューロンはまだ大丈夫ですが、感覚神経が損傷しています。ピアノの鍵盤をはじめ触れるものすべてが氷に触れているようで耐えられません。手術はすぐにでも受けた方がいいのは分かっていますが、ファンや友人との約束を果たさないといけません。今後2ヶ月間スケジュールの大部分をキャンセルしなければいけませんが、まだいくつかのイベントは予定通り実施できます。ショーでピアノを弾く際には痛みのために右手を左手よりも多く使うことになると思います。そして10月にはほとんど全てのスケジュールをキャンセルしなければなりません。このことが多くの人々に影響を与えることは理解しており、本当に申し訳なく思っています。手術後年内には元の生活およびステージに戻れることを願っています。皆様にご迷惑をおかけすることになり本当に申し訳ありませんが、ファンの皆さんの応援に心から感謝申し上げますと話しました。その後もプレスリリースによれば、今後YOSHIKIと宮城がコラボするプロジェクトも進行中と報じられていましたが、一方YOSHIKIさんは3度目となる頸椎手術を経て回復を優先させるため、当面の間はドラムパフォーマンスを封印していました。11月11日に自身の X でもうドラムを演奏することができないのかもしれないと投稿するなど慎重な足取りを見せていました。2024年8月29日に予定していたアメリカ・ロサンゼルスの YouTube シアター公演の中止、ザラストロックスターズの昨年11月29日に同所でライブツアーサイコラブ最終公演を開催予定だったが、不測の事態によって今年8月29日へ延期。このように YOSHIKI さんの度重なるツアーキャンセルプロジェクト中止に宮城さんは大激怒し脱退したと言われています。しかし宮城さんは11月13日に自身の公式 X を更新し、引退理由について話しました。バンドの発表に関して驚かせちゃってごめんなさい。去年から察しがついてたファンの方もいると思います。僕はこの4人で過ごす時間がとても大好きでした。たくさんのものを学ばせてもらったし、もちろん今も変わらず尊敬しています。別に大きな喧嘩したわけじゃないので安心してね。むしろもっと喧嘩したかった、ぶつかり合いたかった。世界をロックする、僕も本気でこのプロジェクトに取り組まさせてもらったつもりです。世界で戦うのは生半可なことじゃないし、片手までできるもんじゃない。みんなそれぞれ守るべきものがある中で攻め続けることの難しさを感じたのが正直なところです。
メンバーの皆さんにも伝えましたが、お互い子供の頃に出会って一緒にバンド組みたかった、もっといっぱい喧嘩したかった、これからも変わらず大好きで尊敬するお兄ちゃんたちです。ヨシキさん、ハイドさん、スギゾウさん、皆さんと一緒にロックできて光栄でした、とコメントしています。それについてヨシキさんは、素晴らしい才能を持ったアーティストです、今後また一緒にやる機会は十分にあると思いますね、みやび、とコメントを残しています。このヨシキさんの返事にみやびさんは、リーダーありがとうございます、そしていつも生意気でごめんなさい、もちろんまた気がこなせば共にロックしましょう、とコメントを残しています。公表された文面には怒っていないと記されていましたが、ザラストロックスターズの活動ができない状況が本当の脱退理由です。みやびさんの脱退によりザラストロックスターズのギタリスト枠が空く状態になります。そこにラルク・アンシエルギタリストケンさんが緊急加入するという噂があるようです。まだ公表されていませんが、今後の報道で明らかになるのかもしれません。みやびさんの脱退により SNS では多くの声が上がっています。みやびさん、最近は中国での活動が忙しくなってますね。日本、中国、アメリカ、移動が多く、一体この人はいつ休んでるんだろうというくらい動かれてます。私はこの決断に驚きはしませんでした。もともと一人で海外飛び回ってたし、一人でもどんどん活躍できる方ですし、みやびさんはやりたいことがたくさんあるのだと思います。4人の中では一番年下で、みやびさんのやりたいこととは少し違ったのかもしれませんね。バンド活動がね、温度差をテレビからも見て取れたし、ヨシキはミュージシャンってよりも X の時代からプロデュースに長けてたよな。欠かせない実力派のタイジやパタを持ち上げないでビジュアル先行、ないがしろにした結果が X ジャパン。みやびは本気で打ち込んだのだと思う。プロデューサーの思惑と演者の意気込みの温度差、自己プロデュースだけでは通用しないことを潔く認めようよ、と SNS でもグループ内温度差を指摘している方も多いようです。最後にヨシキさんの人柄について詳しく見ていきましょう。みやびさんはヨシキさんとの温度差により脱退しますが、ヨシキさんはこれまでにも同メンバーのトシさんや布袋寅泰さんとの不仲説もあるようです。それでは布袋寅泰さんとの出来事について詳しく見ていきましょう。ヨシキさんといえば気分屋で有名です。控え室のシャワーが熱い、カレーが辛いといった些細な理由で激高し、収録や撮影の予定をドタキャンして帰宅するなど伝説は数知れません。特に顕著なのが遅刻癖。これまで様々な予定に遅れてきては一切悪びれない態度を取り、周囲を困惑させてきました。取り巻きのスタッフや X ジャパンのメンバーならば体制もついているので、まあいつものこと、とある程度の遅刻は許容できましたが、この悪癖をある先輩ミュージシャンの前で披露してしまい、乱闘寸前の騒ぎになったことがあります。その相手こそボーイのギタリストとして盟友氷室京介さんと数々の名曲を生み出してきた天才ギタリスト布袋寅泰さんだったのです。そして奈良東大寺でのコンサートで事件は起きました。事の経緯は1994年6月奈良の東大寺にてザ・グレート・ミュージック・エクスプリエンスというイベントが開催されました。これは日本と世界のミュージシャンが共演し、21世紀への音楽遺産を残していこうという趣旨のもと開催されたコンサートです。出演アーティストは実に豪華で、ボブ・ディラン、ジョン・ボンジョビ、ジョニー・ミッチェル、クイーンのドラマーとして活躍したロジャー・テイラーなど、世界的にも名の通った顔ぶれが勢ぞろい。その中に日本代表としてエントリーされたのが布袋さんとヨシキさん率いる X ジャパンだったのです。そしてリハーサルでのことです。大御所たちが帝国通りにやってきて最終確認を行う中、ヨシキさんは余裕しゃくしゃくの遅刻登場し、その様子を布袋さんは苦々しい思いで見ていました。
当時28歳の吉木さんに対し、布袋さんは32歳。デビューしたのも売れたのも布袋さんの方が先です。にもかかわらず、出演メンバーでは最も若い部類に入る吉木さんがチースみたいな感じでやってきて、謝罪もしなかったことに布袋さんのボルテージは急上昇。コンサート終了後の打ち上げの際、挨拶に来た吉木さんに対し、 X って何なんだよと凄んで見せたのです。しかし千葉館山でヤンキーとして鳴らした吉木さんは、因縁をつけられるや否や闘争本能に火がついたのか、即座に応戦。ノータイムで布袋さんに殴りかかったのです。慌てて仲裁に入ったスタッフによって、なんとかその場は事なきを得たものの、吉木さんの怒りは収まらず、その後酒に酔った勢いで布袋さんが宿泊するホテルの前に直行。布袋出てこいと叫んでいたそうです。このように吉木さんは自身の性格のせいで数々の不仲や乱闘寸前にまで発展してきました。脱退を決めた宮城さんも、自由奔放な吉木さんの性格により大激怒したのではないでしょうか。今後の宮城さんの活動内容は公表されていませんが、ギタリストとして活躍されると思いますので注目しておきましょう。最後まで動画をご視聴していただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いいたします。それではまた。